たちを神であると位置づけているこれらの偽の神々、堕天使に祈っているからです。人間が自分たちに似せて作った彫像の後ろに。25、この真の偉大な神には、どんな力も、どんな力も、どんな神も決して対抗することはできません。神は創造主であり、偽りの神々が住む天上の空、そして地球と目に見えるものと見えないものすべてを創造された偉大な神です。誰もそれに対抗することはできません。彼は偉大で真の神です。26、この真の偉大な神こそが、どの神にもできず、逆らうこともできない最も驚異的なことを行うのである。それができるのは真の狼だけです。これらは奇跡、癒し、脅威、そして信じられないほどのものです。27、この偉大な神が行うことはすべて永続的ですが、常に人間を欺く詐欺師である悪魔が行うことのように、一時的なものではありません。28、エルヤの言葉を聞く人間であるあなた方は、今日からあなた方を滅ぼそうとするだけの悪魔たちに気をつけなさい。彼らから離れてください。29、そこにいるこの偉大な神のところに来てください。あなたを守れるのは彼だけです。彼のところに来てください。彼はあなたを呼び続けることをやめず、あなたを愛している偉大な保護者です。自分を救い、悪魔から出て、真の偉大な神のもとへ走ってください。この偉大な神があなたを守り、もう誰もあなたを傷つけることはできません。彼の名前はヤハヤハバ、イスラエル人の神エリヤの神です。30、あなたの魂を救ってください。心を救ってください。あなたを救い、あなたの声に耳を傾け、本当にあなたを守ってくださる偉大なる神と共にいてください。決断してください。彼はあなたを助けるためにここにいます。今すぐ彼に電話してください。そうすれば彼は助けに来てくれるでしょう。ヤハヤハバの大使であり、その使者であり、預言者である私エリアは、この偉大な神の慈しみ、あなたに対する神の大きな愛であるこれらすべてのことをあなたに伝えるためにここにいます。署名や YAHVAH 大使、エリア。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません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 。